内緒です。そしてボンジュール、ボンジュールだ。そしてどうもドズルです。やったー疲れんなー挨拶疲れる。YouTuber って大変だわ。大変。ということで、はい、今日はライク先生何するんですか。今日の企画は、はい、半分ボジュールなら超大切です。パチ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 。何がちょうどいいんですか。いやだから、まあ、僕が、はい、やっぱ半分やって、うん、ボザイ半分やればやっぱちょうどいいじゃん。ちょうどいいじゃん。ちょうどいいちょうどいい。やっぱ僕とライクパイセン VS するとあの、はい、強すぎるんですよ。はい、強いですよ、プロ選手は。もうそれはそうです、半分ボンジュールさんで薄めるってことですよね。薄めるって何、水かそっちはあのー、ライクパイセンが1枚出したら次ボンさんにバトンタッチ、1枚出したら交代、ね、オッケーオッケー。半分ボンさんなんで僕でも勝てますよ。いやいや待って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 よ待ってよ、それは分からん。2人の力が融合されて強くなるかもしれない。もっと強くなる。足し算になるかもしれない。それはないでしょ。なるかもしれない。フュージョン、フュージョン。そんなことはないでしょ。息合わせ、息合わせてね、これ。いくらね、協力バトルが得意なライクパイセンでも、これはちょっと難しいんじゃないかな。いけるでしょ。ダメです。おいおいまあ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 、今日はじゃあちょっと、びっしりね。ワイもデッキこれにするんで。はいはい、もうこれ大丈夫。俺も。これもいけるいけるいける。いや使い、そういうの来たか。使いやすいの来たよ。いや僕もデッキ分かりましたよ、今の反応で。じゃあ始まったら言ってください。最初ライキボン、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 ライキボンで。どうしよっかな、あれだったら何かよが OKOKOK。 いけるいや分かんないです、分かんないです。僕も分かんないですけど、あれかなって思って。なるほどね。レッツゴー。押しやすいの、開いてそういう感じ。そういう感じ。何カップルみたいな。イチャイチャしてる。いやまたかな。でも。はいはいはい。僕はもうこれしか使えないんでね。しゃってる、合ってるっぽいぞ。おお、なるほど。そっちか。あれ？俺だっけ？じゃあ俺だ。そう。何だこれ？いっちゃい。あ、まあ、一旦捨て。はや。よしよしよし、これ。よし。はいはい、こうでしょ、これ。いやなんかそっち今んとこいい感じですね。息合ってるから。モンさんがプレイしてるとは思えない。もうこれしかないじゃん。んいや、騙さない騙さない。まあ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 。まあ、絶対クローンいるんだよな。はいはいはい。なんで渋い顔したの。なんで渋い顔したの。オッケー。よし。いいよ。ボンさんがいい感じに薄めてくれてる。薄まってしまった。勝ってるじゃん。勝ってる。まあ。悪くない。あ、俺もそうした。オッケー。俺もそうした。聞いてない。いい。最高。本当に？それで最高ある？だよね。わあ、これはやられた。どうする？よし。わかんない。いやあ、これちょっとな。やっぱ黒が、黒が来るんですよ。黒が。いいでしょ。これいいでしょ。これいいでしょ。今の。よいしょ。早くね、回ってくんの。よいしょ。2倍タイム早い。早い。やばい。やばい。おいしょ、どうぞ。おいしょ、止めて。よし。こんぐらい。ワンチャンある。どうぞ。おいしょ。いける。一発。よし、まさかの。よっしゃ。モンスターありがとうございます。
危なかった。いいハンデですね。いや、まるで僕のせいみたいになってる。わかんないですよ、それ。あの、僕分配がわかんないんで、もしかしたらライクパイセンの薄めてない俺がやっちゃった。いや、でも俺がやっちゃったかもしれない。言わせてるぞ。言わせてる。そんなわけないわ。第2戦いきますか。これはいい戦いですね。ラバクロできたか、まさかの。ちなみに坊さん、得意デッキ何でしたっけ。得意デッキはもう割と何でも使えるけど、バルーンとか、バルーンね。OK です。僕ね、やっぱペッカとか、やっぱり。はいはいはい。小屋とかね。なるほどね。判断があんまり必要としない。小屋とか。確かに、それは大事かもしれないですね。何にしようかな。あと、2級ロイ。絶対僕が勝つじゃないですか。デッキもハンデくれたら。いや、これはちょっと今日はストレート勝ちが見られるかもしれませんね、皆様。久しぶりに、久しぶりになぜか、はい。この前、すごい動画見て、不思議だなと思ったことがあるんですけど、来期チャンネルではドズ来期コラボが伸びて、ラットチャンネルではラットキヨキヨコラボが伸びるんですよね。いや、本当に僕、ラットパイセンともコラボしてるし、ライクパイセンもキヨキヨさんとコラボしてるんですけど、謎のこの2ペアが伸びるんですよ。わかんないです。それはもうなんか、波長があるんでしょうね。あるとかあるんですよね。俺らでもその話はしてて。あ、してました。いや、マジでチャンネル行ってみてください。人気の動画が全部そのペアになってて、なんでだろうなと思って。別に僕、ラットパイセンとも仲いいのに、なんかあるんでしょうね、やっぱ。はい、サムネ。まさに相性みたいな。相性。ああ、いいね。いい感じですか。いいよ。これ、やったよ。めっちゃ簡単のデッキ。やっちゃう。いや、お願いします。僕ね、インフェバリン来るんじゃないかなと思うんですけど。ああ、なるほど、こういう感じね。あ、そうそう、なんだなんだ、ボンさんがそんな喜んでるってことは簡単なのか。一旦、おやおや、これどうせんだ、これどうせんだ、おーっと、小屋デッキですね、これ。なるほど、これわしの小屋じゃぞ、あれは。いや、ボンの小屋残るな、あれ。ボンの小屋強え。わー、来た。あ、もう一回後ろから組み立てるしかねえ。いやー、どうするのこれ。これはまあ。うわー、分かんない。鬼グッド来ましたね。そのメガゴが、鬼グッドなのか。え、なにこれ。さ、これだ。これ鬼グッド。まあ、鬼グッドですね、それは。いやー、きついな。まあ。ほう。まあ。結構あちあちする。いやー、きつい。そこ。しんどい。来たね。しんどい。いや、いいね、ボンさん。強い。いいよ。いやー、半分削られたか。強い、この。よいしょー、今二人がかりで倒した。くそ、強え、この小屋。ほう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 、来たまえ。いいよ。まあ、こういう時は嫌だな。こういうこと俺は何も言います。えらい。鬼ゲット来てるな。あ、鬼グッド。バット。言うて。結構グッドか。よいしょ。まあ。回ってくの早くなんだよな、2回戦。そうでしょ。いいね。いいのか。分かった。そこグッド。いやー、きつい。通らねえ、全然。よし。まあ。悪くない。一番下手。あー、でもポイズが、ちょっと待って、笑わせる。
親の位置が一番下手。一番下手出た。一番下手出たけど、いややばい、これロイジャイ待ってくる。どう？俺の俺バリバリのロイジャイ。これは強い。これは強い。リュウ。ナイス。これはいる。いや終わった。終わり終わり。終わった。いやきつい。次ライトの。やばっ。パパに。よいしょ。やばい。やばい。はい。ああ、よかった。負けちゃった。悔しい。今一時。これちょうどいいっすよ、やっぱ。ちょうどいい。詰まってる。続いて、なんでいこうかな。あ、これだな。あ、分かった。僕答え分かりました。このルールでの。オッケー。このルールの答え分かった。相手にこのルールの答えある。はい、これ分かりました。これは対処できない。これでも僕分かってきましたわ。コツがだんだんプロのになってきた。もう考えプロ違うことがある。じゃあみんなこれやったら強くなる。これやったら強くなる。これ練習取り入れてみたら。よし、いつでも。はあ。なんで来るかな。テンプレ忘れた。嘘でしょ。テンプレ忘れた。大体いけるよ。お願いします。はい、よし。こいつもあれだから。トリトン来るぞ、トリトン。まあ、見てらっしゃい。迷うな、これ。行きます。さあ、得意。得意。おい。ボンさんが得意。こんなデッキある。KK スタート。まあ。なんだこれ、結果が。うめえな。こうやな。まあ。OKOK。よいしょ。いいよ。これはいい。いや、今のは強い。少年入ってますから。少年入ってますね、完全に。バルーン。苦しいよ。大丈夫。あ、一発入った。いて。オッケー。どうしよう。わかんない。おいしい。いやー、これは勝ったんじゃないか、今回の BO3。 久々のやっぱハンデルール。こっからよ。ハンデルールやっぱ最強だな。 OK。 ミスれ。あー、2個使わせたよ。何枚とか入れてんだもんな。結構入れてる人いるでしょ。まあ。どう？え？よろしく。どうします？うまい。ねえ、まあ。出た。とはいえ。ラッカも入れたくない。ああ入った。よし。早いな展開。あんちゃん、取られたでしょ。俺分かんないときよ。あ、右やべえじゃん。早く。よーし。
ナイキジョーンズ、カッコボンジュール、ゲッキャーあざっボンさん、ハンデルールでめちゃめちゃハンデもらっても僕負けるんですけど、すまねー。この前タワー1本くれても負けましたよ、確かありがとうございます。違うんだよ。懲りないで懲りないで懲りないで懲りる懲りないで懲りないで。今のはでもいい感じに薄まってましたけどね、いい感じ。むずいなむずいなこの。確かに単純にこう意思疎通ができないミスも発生しますから。はいはいはい。じゃあ泊まりに行くわ。一回泊まりに行く。それだけはやめてください。一回泊まりに行きます。韓国も行きましたから。はい、まあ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 。まあ、ということで、まあ、久しぶりのサンドバッグ企画。ありがとうございます。いやもうね、どっちがサンドバッグか分かんなくなりました。これはもう本当に。まあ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 、今回だけ。今回だけ。はい。まあオフシーズンなんで、せっかく日本いるんでね。バシバシ。バシバシ叩きに来てくれればなと思いますので。行きたいと思うんで。はい、皆さんもぜひね、見ていただければなと思います。お願いします。よろしくお願いいたします。俺のチャンネルの人気コンテンツなんで。なぜかね、なぜかやっぱ、ね、人気なんで、はい。いやー、そっか、じゃあ今日負けたの痛いんだね。そう、どんなハンデもらっても、勝つライフパイセンがやっぱ見たいっていう声が。これで薄まっちゃった。練習する、練習するわ。薄まっちゃった。練習する、練習する。ということで。どうやる、どうやる。じゃあまあ苦手な締めを、はい、はい、苦手な締めをしたいと思います。今日はこの辺で終わりです。苦手すぎるだろ、それは苦手すぎるでしょ。終わりです。バイバーイ、バイバーイ。